島市のこの県境あたりで、ちょうど県境あたりのところで紫色となっていますね。こういったところでは非常に危険な状況です。土砂災害警戒区域のところには絶対にこの後も近寄らないでいただきたいと思います。雨の予想を見ていきましょう。特に注目していただきたいのは、この関東から東海地方に伸びる南北に予想される雨の量を見ていきますと、24時間、明日1日ですけども、今後1日ですが、特に岐阜県ですね、200ミリと予想されていまして、線状降水帯が発生した場合は、これよりもさらに雨量が増える恐れがあります。注意警戒点です。大雨特別警報は警報に切り替わったと